ヤッフーチームどうもナビです。さてちょっと今日からというかちょっとやってみようかなと思ってちょっとホワイトボードにしてみたんですけど、これもともとまあ僕講習とか教えたりとか業者とかも教えたりとかするときに結構使ったりはしてあったんですけど、ちょっと最近もうずっとソファーで喋ってでもう飽きちゃったのでちょっと変えてみようかなと思ってちょっと変えてやってみます。で、まあ、これがいいかどうかわかんないんですけど、ちょっとこれを使ってみて説明をもうワンスタイルをやっていこうかなと思って今回やってみます。はい。で、今日ご紹介するのはラッパーのサムさんですね。はい。レブゼントジギっていうところかなのラッパーの方で、まだ26歳でこんな若い方なんですけど、彼のヘアスタイルをちょっと少しずつ解析していこうというか、まあ簡単に説明もしていこうかなっていう感じでやっていこうかなと思います。はい。ちょっとパソコン見ながらになっちゃうんですけど、で彼のこの髪型に関してはもう分かる、見て分かるかな。まずいつも通り、ツーブロックの場所、ツーブロックの場所に関しては青で描こうか。ちょっとこれも僕もやっていきながらなんでどうなのか分かんないですけど、見やすいか説明しやすいか分かんないですけど、ね、まずこめかみ、ラインなんですけど、これね、ちょっとね、今ね、これ頭、ちょっと借りてきました。で、こめかみって、みんなわかるでしょ、こめかみ、この、こっちに鏡があるんだけど、こめかみね、眉毛の上の部分、こめかみ、この部分、この部分、まあ人によってね、上下はあるんですけど、こめかみから、8ってこの、一番高いところね。で、高いところって何かっていうと、こう前から見るとさ、頭って丸いじゃないですか。この丸くなるこの位置、この斜めの位置、ここが8ね。ここ8、こめかみから8を通って8から耳上、まあ耳後ろとかこのラインね。だからこめかみって言ってもこの頭のこのもうみんな何だ、下だったり上だったりいろいろとあるんですけど、頭の形がこう丸く入ってくるこの角度の位置が8だから、そう、こめかみ8、耳後ろ、この部分を2ブロック、バリカンでもいいし、ハサミでもいいけど、まあこれだったらバリカンでいいですね。バリカンでがっつり買っちゃって両サイドこめかみ8、耳後ろとかまでを全部買っちゃいます。またバリカンで、
で、なおかつ少し頭で説明すると、まあ、ちょっとこれ耳に少しかかるから、まあ、セットして横に感じてるから、この耳に上からかぶさってくるのが耳に少しかぶさってくるところから、ちょっと前さらに、まあ、目前髪もあるからあれだけども、少しこれまっすぐね、まっすぐから少し前さらに、ちょっと前さらに、それをもう横に流してるって感じです、うん。で、まあ、七三なので、まあ、七三で分けて、七三で分けるときはまあどうだろうね。まあ、目尻とか、目頭、目頭まで行っちゃうとあれだから、目の真ん中とか、目頭とか、目尻か、ぐらいで分けてもらって、両サイド、耳にかかる程度でいいですよ。そこから少し前下がり。で、7で分けた方の方が前下がり。で、3で分けた方は大体フラットでいい、まっすぐで。僕はそれでいいと思います。基本的には。うん。問題ないとは思います。その方が、なんだろう。どっちも前下がりになっちゃうと、なんか、なんだろう。七三で分けてアシンメトリーにしてるのに、そこでシンメトリーにしちゃうとちょっとバランスが悪くなっちゃうんですよ。なので、なるべく7の方が前下がり、で3の方はまっすぐな感じの方がいいかもしれないですね。で、後ろに関しては2ブロックしないんで、そのまま短く切っちゃえばいいです。はい、つなげちゃえば、まあ、つなげられるんですけど、まあ、つなげちゃって、もう襟足の部分はギリギリね、で、段をつける。お面つけます。まあ、段のお面つけ、段っていうのはその短い髪の毛、長い髪の毛っていうのがあるんですけど、段をつけないと、要はワンリングス状態みたいな感じになっちゃうから、ここが短くなって、るのにここだけボコッと重いとおかしいです。だから襟足ギリギリぐらいで立っていいんだけども、段をしっかりつけて短くして横とつなげるような感じでね、切っていけば問題ないです。で、仕上げ的には、まあ、この髪の毛、まあ、どっちでもいいんですよ。ただこういうサンちゃんみたいにちょっとウェットっぽい感じにしたい場合っていうのは、まあ、ジェルかあってもグリース、ワックスはないですね、これ完全に、うん、ワックスはない。仕上げはジェルはグリース、ジェルかグリースがいいですね。大体、まあ、僕も普段ジェルでもオールバックにしちゃってるんですけど、こういう短いショットとかでウエットな感じにしたい人っていうのは、まあ、本当最近オイルとつけたりとかして仕上げる人は結構多いんですけど、ジェルで仕上げちゃうと、オイルで仕上げちゃうと説得力がないし、ただなんか油切ってる感じになっちゃうだけなので、あんまり僕はおすすめしないです。うん、ジェルか、グリースだね。で、あんまり、もう段もつけてるんだけども、この髪型に関しては段もつけてるんだけども、あんまり、なんだろう、こう上に高さを出してないっていうか、高さをあんまり出さずにこうペタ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 つけちゃうっていうパターンの方だと思うので、まあ、そちらの方がまあやりやすいかなとは思いますね。ヒゲとかある人はつなげちゃってもいいかもしれない、バランス的には、うん。で、前髪が少しね、横とつながってるけどちょっと短い感じですね、少しだけ短い感じ、うん。なので前髪別で、かけるかな、これ見える、見えないか、ここになってるから。前髪に関してはちょっとこの辺に書こうか、この辺に書こうか、ちょっと赤で、前髪に関しては前髪少し短くでもいいかもしれない、うん。長さがある人はそのままフラットに
前下がりでいいですけど、前髪の部分ね、前髪の部分っていうのは、まあ、この人に関してはどうだろうね、まあ、前髪、本当に落ちてくる1、2センチぐらいで、1センチぐらいの幅ぐらいでいいと思いますけど、それだけ少し短めにしてやってあげると、より再現性というか、より近くなるんじゃないかなとは、思います。まあ、同じであれば、長さが前髪が、ね、長いのがちょっと足りないんですよね、って言ったら前髪だけ別に作っちゃってもいいし、長さがもともとある。まあ、もともと例えばマッシュ系とかで切ってる人がいるんだったら、もうまっすぐそのまま前下がり、ちょっと前下がり切ってもらって、でそれをそのまま普通に流してもらえればいいので、で量が多い人とかはすいてもらってもいいけど、あんまりまあこういうスタイルの場合はすかない方がいいのかなっていうのは個人的には思うので、その辺もまあ含めて、ね、美容師さんとぜひ相談してやってみてください。バイバイ。